皆さんこんにちは、カイロアレンです。今日は東日本大震災から10年ということで、医療のプロとして何かしら発信できることはしたいなと思いまして、急遽動画を撮影しています。当時僕はね、医学部3年の春だったんですよ。4年生の移行系進級判定結果をまだ待っていた段階でした。その日僕はですね、ちょっと野暮用があって街に出てたんですよ。そうしたら突然激震がね、来たわけです。もうびっくりしましたよ。なんだこれって。で、それから慌てて、当時住んでいた家、つっても学生寮なんですけど、そっちに帰ったらテレビをつけてしばらく様子を見ていたら、なんと津波警報が出て、そのうち津波が実際に押し寄せていると。そしてその津波の映像にはもうびっくりしましたね。波に街が飲まれていって、火災になって火の海になっている。これにはもう愕然として祈ることしかできませんでした。翌日だったのかな。福島第一原発の建屋が水素爆発を起こして、白い煙が一気に吹き上がる姿を見て、ただただグーの音も出ないっていうような心理状況でした。それから紆余曲折を経て実家に帰るんですけども、その時もね、テレビをつけると東電とか原子力保安院とか気象関係の人たちが記者会見になってるんですね。なんかシーベルトだとかベイクレルだとかいろいろ数値を読み上げてる様を見て、当時僕まだ3年生で放射線医学が始まってなかったんですよ。そういうのもわからない状況でいきなりベイクレルとか数値の嵐に耳から流し込まれると、やたら混乱するんですね。そういうざまを見て、僕はですね、当時はまだ大人じゃなかったんで、東電とか政府の人たちを見てですね、こいつらはいつまでこんなグダグダやってんの？なんで原発爆発させちまったんだ？あんな重要な施設をボカンと言ってしまったんだというね、怒り湧き上がってきちゃったんですよ。その後もね、国会のグダグダの様子だとかを見てイライラしつつも、被災地の現状に子供心ながら痛みを覚えていたわけなんですね。でもそんな中で、とりわけ放射線に関してよくわかるような本を手に取ったんです。その本っていうのが、放射能汚染、本当の影響を考える。福島とチェルノブイリから何を考えるかっていう本です。科学老人っていう出版社から出ていて、著者の浦島光義先生は、東京慈恵会医科大学附属病院の小児がん専門の医師なんですね。で、この方は米国留学経験もあって、他に疫学とか統計学にも詳しい方なんですけども、その方の本がすんごいね、わかりやすくって勉強になりました。今回はその本の中身をさらっと紹介します。で、放射線の単位なんですけども、ベクレルとですね、シーベルトとグレーの3つがあるんです。ちょっとイラストで示しますけども、この焚き火の強さイコール放射能で、この単位がベクレルなんですよ。で、焚き火が放つ熱の強さが放射線で、この単位がシーベルト。で、その人体が感じる熱、厳密に言うと、放射線が 1kg あたりに与えるエネルギーの単位がグレーなんです。こういう例え方をすると、わかりやすくなるかなと思います。で、次に人体の放射線への影響について話します。この影響にはね、確定的影響と確率的影響の2つに分かれるんですね。確定的影響っていうのはですね、一定の域値を超える線量を浴びた場合に生じる疾患のことなんです。全身へ1グレ以上の急性被曝を受けると、急性放射線症候群、略して ARS をきたすんです。この ARS は被曝を3時間以内に吐き気や嘔吐、下痢、意識障害、発熱といった前期症状をきたすこともありますし、被曝後数日にはリンパ球減少とか、さらにその後には白血球減少がきたします。他にも、線量によっては腸管上皮細胞が破壊されて下痢とか下血をきたしたりだとか、中枢神経障害によって痙攣や意識障害をきたすこともあります。
でもう一つの確率的影響っていうのはですね、被爆線量と疾患の発症リスクが比例するっていうもののことなんですね。例えば、広島、長崎の原爆生存者とチェルノブイリの避難した人、汚染地域の住人に対する力学的調査では、甲状腺の吸収線量の増加に伴って甲状腺などの発症リスクが増えるっていうのが分かっています。ただ、この確率的影響に関してはですね、注意点が3つあります。まず1つ目。大量被爆した場合でも癌にならない場合が多いんです。そして2つ目。たとえ被爆線量上昇に伴ってがん患者が増えたとしても、その患者集団内のうちで特定の誰が放射線のせいでがんになったのかがわかりません。で、3つ目。100ミリシーベルト未満の被爆については、がんの発症数自体が減少してしまうので、統計学的に証明ができないんですね。しかもがんっていうのはですね、放射線だけでは発症しません。他の要因もあるんです。例えばタバコとか、欧米風の食習慣をしていると大腸がんが増えるなんて話もありますし、あとウイルス、子宮頸がんはヒトパピローマウイルスに感染しているとなりますし、あと胃がんの原因は多くの場合ヘリコバクターピロリっていう細菌なんですね。そういった諸々の要素、多様な要素も無視すべきではないんですね。だからとりわけ100ミリシーベルト以下の被爆ではそういった因子の方が、仮に癌になったとしても大きく関わってくるんじゃないかなと思われます。その原発事故の際に問題となる放射性同位体は主に2つあるんです。1つ目が要素131。こちらは半減期が8日ですけども、これは環境中あるいは生物学的に変わりません。で、甲状腺に集積しやすいっていうのが問題にされます。で、2つ目がセシウム137。半減期は一応30年ですけど、生物学的半減期は70日です。こちらは土壌に浸透して、その一部が植物の根から吸収されて、特に芋やキノコ、ベリーとかに多く含まれることが分かっています。次にですね、チェルノブイリ原発事故に対する疫学的調査の話なんですけど、今回は甲状腺がんの話をします。長崎大学が過去にベラルーシの汚染地域で疫学調査を行ったんですね。それで、チェルノブイリ原発事故が発生した時、すでに出生していた子供のグループと、事故当時はまだお母さんのお腹の中にいた子供のグループで比較したところ、すでに子供だったグループでは、甲状腺がんの発症率が男子で 0.15%、女子で 0.49%。他方、まだ胎児だった子供のグループでは男子が1258名中0名、女子が1251名中1名という結果だったんです。つまり、甲状腺がんになる小児っていうのは、汚染地域に住んでいるとしても一部なんですね。全員が発症するってわけじゃない。そして、事故発生当時、汚染地域にいたとしても、お母さんの中にまだいた場合はですね、甲状腺がんの発症率はほぼゼロだっていうことなんです。しかも、2005年にですね、チェルノブイリ原発事故に巻き込まれた人たちに対する調査ですけど、18歳以下における甲状腺がん死亡率は 0.22% だったんですね。要は、甲状腺がんそんな死亡率が高い疾患じゃないよっていうことではあるんです。他にもいろいろありまして、例えばチェルノブイリ原発に近い町でプリピャチっていうところなんですけども、そちらの住民の甲状腺内部被爆の原因は、大気中に浮遊していた要素131なんですけれども、ただ他の地域の避難民とか、汚染地域住民の甲状腺内部被爆の原因は12だったんです。なぜかっていうと、ソ連当局は牛乳の放射線量の規制値に関して、要素131が3700ベクレルパーリットルを超える原因は牛乳製造に回さないという規制を設けてたんです。この規制量っていうのは、例えば福島第一原発の後に日本で出された牛乳乳製品に対す
要素131の暫定規制値300ベクレルパーキログラムより多いんですね。しかも、その規制線量を超えた生乳はどんなかったかっていうと、結局、粉ミルクとかチーズとかバターなどの乳製品の制度に回されちゃって、市場に流通されたと思われるんです。そういった要因で、汚染地域の住人が、甲状腺内を被爆しちゃったんじゃないかっていうのが指摘されます。ちなみにこの本2011年に発行された本なんで、とりわけ第一原発の時系列は古いです。でも、チェルノブイリに関するデータとか、広島長崎原爆被爆者のデータとか、政府のリスクコミュニケーションに対する批評だとかはすごい興味深いっていうか的確なものがあったので、ぜひ読んでみることをお勧めします。それではまた。